シャープ日文、アイクアンタオシェンユアビライホーホーリーテンプル概要。簡単に紹介するのは、一貫道信玄山荘吉和聖堂です。建物の外観、小上閣と弥勒園、五軒寺の門、近くには CTZ ビレッジジェンアンテンプルがあります。国立大南芸術大学、登山頭貯水池風景区、天壇、吊り橋、フロア12345及び、地下室とキッチン、ダイニングルーム、五軒寺建設中、土台菩薩を奉安する。完成し、2009年に使用を開始しました。教会の真実を開発するために、外国の寺院、タオ社会のキャンペーンの写真、友情を訪問してリンクするには、お祝い活動、重要なウェブサイト、先を見据える、タオ社会の概要、ビラの景色は世界のおとぎの国に似ています。名物、商品名はポルオミ、特性、反射、非法ホーリーテンプルは合法的に建築を申請することができます。建物はとても素晴らしいです。建物の外観は中国の伝統的な宮殿タイプです。それはタオメンバーによって設計され、誠実で確立するために同心でした。地震邸、弥勒園、フィリピンの道会員の寄付によって建設されました。大いなる真実の扉、タオと選択賢者の同会。寺院のドアと歌のペアの特徴。期待、聖地と賢者の地。3600人の賢者、48000人の賢者がここにいます。五賢寺に奉納された五体菩薩、大愛、大地神、大地、大願、太公法菩薩と名付けられた。近くには CTZ ビレッジジェンアンテンプルがあり、国立大南芸術大学、登山頭貯水池風景区、天壇、吊り橋、イーホーホーリーテンプルの創始者は、陳長老、死後、正義、守護大不滅と名付けられた、です。彼の故郷はグアンチアンタウン CTZ ビレッジです。海藻御所の木彫大仏、何千年も前の超自然的な木で彫られています。弥勒仏、自好物、観世音菩薩、グランドシニアエルダーヘの歴史的証書の家、開祖、マイトレイヤ総主教、チャン総主教、スエン総主教の写真。真偽の3人の賢者の写真で、チャン、チオウ、シェンのグランドシニアエルダーと名付けられました。南大先輩と陳先輩。国内外の障子、同会のキャンペーン写真。賢者の講義、レリック。1階に度胸の教室があります。伝統音楽教室の教室。船員合唱団教室。4年生大学部科目森林クラスの教室。道教の授業を行うために、児童読み教授養成講座。大学部の英語の心理の授業。64台の同化伝道師の木版が、フィス兼フレンドシップホール。多くの人の愛と願いの集い。階の外観には、タオ社会の文化のペアで歌が含まれています。先天の母、全能の神を伴う9つの竜の彫刻。超自然的な亀と龍馬の彫刻。真実の言葉と人々に善行をするように忠告している写真。2階3階4階5階寮、東側と西側のウィングルーム。忠誠、親孝行、親愛、優しさ、信頼、正義、調和、平等の8つのユニット。各タオ送信マスターにはトイレがあります。地元タオセミナーのキャンペーンオーダー講座カタログ。マナカユニット参照。流古探系のクラス。文化的礼儀のクラス。長常、成人、度胸のクラス。児童読み教のクラス。悟りのクラス。助けるための合成のクラス。菜食主義者の才能のための完全な等級のクラス。スピーチトレーニングのクラス。ベジタリアン料理のクラス。アイシアンベジタリアンマテリアルのグループ。リサイクル資源のグループ。道教、幹部の勉強。世界、東南アジア、南アジアのインド。
で同居社会を発展させる。愛のキャンペーン、人々を他をに導くため、家族を訪問して彼らを助け、緊急の必要を提供し、貧しい人々を救済すること。2階6の半分が図書室。3から4階は先天大聖宮。彫像のニッチの中心には20の大きな言葉があります。5つの宗教、キリスト教、道教、儒教、仏教、イスラム教の教義を表す。そして儒教が主流、安も全能の神が真の支配者である。と宗教統一の象徴。寺院内には柱と歌が対になっています。と大きな鐘型の構造の上部、朝の鐘は人々を目覚めさせるシンボルです。経典クラス、聖フランスクラス、天と人を合わせたクラスを開催するために、ベジタリアン人材育成クラス、ダンマヘリテージサンタはここで開催されていました。3階から4階の廊下には、開祖、弥勒宗主教、長宗主教、スエン宗主教、元長大人の賢者の講義と寺院文化の彫刻があります。円形劇場があります-4階にモダンな視聴覚ブリーフィングルーム。思春期メンタルグロースキャンプの実施。ここでコンピュータと情報の専門教育が行われました。エバーグリーンクラス、チャイニーズニューイヤーアンビエントクラス、年末悔い改めクラス、共同啓発、知恵の授業、ジュニアシャン、完全達成、クラス、再覚醒クラス、地下4年生の大学部コースのゴールデンクロッククラス。地下にはモダンなキッチンとダイニングルームがあります。スーパーナチュラルドラムブランディッシュライオンチーム。大学や高校の夏季、冬季合宿や専門学校の合宿などに、ライダー合宿、大学部の通信校合宿、偉大なフランチャイズ研修生が社子村の通りを掃除、優雅に環境保護を行う、小中学校のサマーキャンプの実施、ポストヒルでキャンプファイヤーのイブニングパーティーを開催。神聖な寺院によって重要な活動が行われていました。総御殿1階式典使用開始。3階宣天聖宮の儀式使用開始。正殿の落成式が執り行われました。10月20日、西暦2002年、91年中華民国。母の日の感謝の気持ちを込めて、チャンソー主教の恩寵に感謝し、記憶すること。中秋節の数円花鳥の美徳、中庸節で高齢者を敬う、3世代の修行者を表彰する、一つ屋根の下で暮らしている菜食主義の道のメンバー、になった土生行者を表彰する、50年前の菜食同会員、成人大祭適の度胸試験組み立てを行い、小さな祭適と弥勒園での散歩、1万人規模の大読経試験会に参加した同会員。世界で8月21日、西暦2005年、94年 ROC、ニアイクアンタオ協会によって実施されました。マス席同会会員代表者会議が開催されました。4月15日、2006AD、中華民国95年、タオ会員が宗教文学の国際学術セミナーに参加。9月 2006AD の本沢大学での生活。95年 ROC。ヤングサンエリアの空軍士官学校の知人は、2月6日、西暦2009年、98年 ROC の上本別荘違法神聖な寺院のアイクアンタを、1万人規模の大読経試験会に参加した同会員。8月、西暦2009年、98年 ROC。友情を訪問してリンクするには、南方の道伝同士の友情を結び、半減ちゃんと臨海ガウのグランドシニア長老がここに来ていました。チトゥル師団のタオ隊員がシェンユアンビライホホーリーテンプルを訪問。11月24日、2002AD。
イアイクアンタオのすべてのタオメンバーの友情を結ぶ、中華民国91年。肉体的、精神的な宗教的旅は、タオのメンバーによって行われました。11月7日、2004AD のアイクアンタオ長岡県支店、93年 ROC。関桃台南県役所主催の心身健康文化講座。大学部のタオメンバーの友情は、イーホユニットとチュエンヤンユニットによって結ばれました。1のメンバーは山でアイクアンタオの大規模な道の社会を訪れました。高尾県六亀鎮カムイ天台と命名。タオのメンバーが台南県南下鎮のバウガン聖廟を訪問。バウグアンディビジョンのタオのメンバーがシェン・ユアビライホーホーリーテンプルを訪問しました。高一師団南西隊のタオ隊員が新縁別宮一和聖廟を訪問。フーチェン、台南市、キシンアイディビジョンのユニットのタオメンバーは、シェンヤンビライホーホーリーテンプルを訪問しました。マス石東花蓮県支部の当信者が新縁別宮一和聖廟を訪問。7月、西暦2007年、96年 ROC。イランと台北のタオ族が上園別邸一和聖廟を訪問。ビラによく訪れるいくつかの場所のタオメンバーのバスチーム。10月 2007AD 96年 ROC 2体のタオのメンバーがビラを訪れました。台南県警察の退職者は 2007AD にシェン会長に導かれてビラを訪れました。中華民国96年、同会員は甲府所道事務センターと法義師団の仏殿を訪問しました。2月22日に南東県で 2009AD 98年 ROC 教会の真実を開発する活動外国の寺院の写真タオ社会外国の道社会を発展させるためにアイクアンタオを9カ国に伝えました。東南アジアのベトナム、タイ、シンガポール、フィリピン、マレーシアがあり、そして南アジアのインド、香港、オーストラリアなどなど、多くの国がアイクアンタオアソシエーションを設立し、例えば中華民国、米国、カナダ、インドネシア、タイ、日本など、その他に世界のアイクアンタオ本部があります。重要なウェブサイト、賢者の教えに従うこと、道を育むことにおいて古代であり、道を広めることにおいて科学的であること。真実を促進するために、コンピュータ情報技術ウェブサイトによる他を、限られた時間と空間を超えた学習リソースの提供。インターネット検索ウェブサイトを使用して、〇〇〇いと入力すると見つけることができます。偉大な美徳のためにコチェン長老に感謝。彼が生きて土地を買い、人々が歩くのをケチとしなかったとき、タオ社会の文化画を描いた白先輩に敬意を表する。同信者がこの良い場所でコミュニティと友達になるためのご献寺の建設。シェンユアンビライーホーホーリーテンプルのリンク電話。06-69019920-6900008台南市関宅社小村19号リソースを分かち合う大きな弥勒堂社会へようこそ。動画をご覧いただきありがとうございます。初版9月 2007AD 96年 ROC 台湾語の初版8月 2009AD 98年 ROC 陸の神が求めた空軍士官学校のギャングシャン地域の3つの宝物。2月6日、西暦2009年、98年 ROC の上本別荘違法神聖な寺院のアイクアンタオ。台北、台湾での大活躍、2011AD。100年 ROC 中英比較キャプションの初版2013年8月 ROC102 年イーホーホーリーテンプルオーケストラの演奏
国立大南芸術大学を卒業したシンティンチオウ先生、メンチアウワン先生に感謝します。TKT テレビと入力して、http://www.google.com.tw を検索してください。この特典で喜んでどこでも人気に、私たちも生き物もみんな、完全に仏になります。https://www.youtube.com/channel ユークルダズブ 4KBHKDL91E0 サウユーアンダーバーアスイコールサブスクライバー